ヒカキン TV Everyday。 飲みながら YouTube。 飲み物で一番コーラが好きなヒカキンです。風邪ひいてて喉壊しててずっと飲めなかったんですが、ようやくレビューできます。そう、今話題のあのコーラ、ペプシスペシャル。ペプシスペシャルが来た。脂肪に来た来た。ペプシスペシャル封鎖できません。って感じで、織田裕二さんがイメージキャラクターめちゃめちゃすごい。これや力入ってるね。そう、ここがポイント。特定保険用食品、特保のペプシコーラ、脂肪の吸収を抑える。はい、ということで、ブラック&ゴールドのめちゃめちゃ高級感あるパッケージですね。今まで特保のコーラっていうと、キリンのメッツコーラくらいですよね。だから一応第2弾になるんですかね、コーラでいうと日本ではね。やっぱりそのなんか脂肪吸収っていうか、ゼロ的なコーラで美味しいなって思ったことはあんまりないんで、まあ、これどこまで美味しいのか楽しみですね。いただきます。ここは豪快に開けるべく、ちょっと振ろ、シャッ、いくよ。おー、ちょっと織田裕二さんを除去します。はい、いただきます。まずうまいね。かなりスペシャルかも。個人的な感想を言うと、あのコーラゼロ的な中では僕の中で今までで一番美味しいです。やっぱ味的にはペプシネックスに近い気がするんですが、なんかネックスよりも人工甘味料の味があんましない気がします。ネックスも全然しないんですけど、さらに普通のコーラに近づいたかなって感じがしますね。ゼロっぽい味があんましない。やっぱり普通のコカ・コーラとかペプシコーラに比べるともちろんパンチはないんですけど、これだけ甘くてそれなりにパンチあるのに脂肪の吸収を抑える、まあ、カロリーとか気にしてる方めちゃめちゃいいんじゃないですかね。ストレスにならないね。ゼロだとあんま美味しくないなって思って僕買いたくないんですけど、これはいけてます。まずパッケージからしてね、これかなりもうかけてきた感があるよね。かっこいい。特保のキリンのメッツコーラもかなりの売り上げですごい記録叩き出してるそうなんですが、多分こっちも来ますよねと思いました。よは特保時代ピュン、トゥデイズカキンズバーン、ピュッ、ナインティナイン。もう残りの1点は僕の好みの問題なんですが、やっぱり普通のコーラのようなパンチはないんで、そこはしょうがないけど、これは素晴らしかったです。コーラ好きの方ぜひ飲んでみてください。バイ。タラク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 。 YouTube YouTube 夢をつかめ YouTube。